お願いします。今回の動画は新年らしいものというふうに言われてるんで、雑煮について話をしたいなと思います。お雑煮どうですか、どんな感じですか。いや、福井は、はい、まあ、白味噌に丸餅をこう一緒に茹でるというか、はいはいはい、あれで温めて、うん、出来上がったものにこう鰹節をかけて食べると。そいや、鰹節じゃだって甘くないじゃないですか。いや、甘くないでしょ、雑煮は。いやいや、雑煮甘くない。いやいや、雑煮甘くないでしょ。もう今回伝えたいのは、雑煮が甘いんですよ。別腹なんですよ、雑煮は。雑煮別腹だから、まあ、おせちも いっぱい食べます。その後最後締めで雑煮、我々は一番最初に食べる主食として。こっちもそのさ、うわ、そうそうそう、主食として食べる。動画撮ってきたんで、ちょっとこれ見てほしいんです。私の実家の雑煮を紹介したいと思います。白味噌には麹が入っているものです。お餅を、あ、いやいや、撮影しながら難しい。お餅に入れるのがこちら、砂糖です。だーん、白砂糖どっさり。具材は砂糖のみ。これで完成です。あー、美味しそう。でもこれぐらい砂糖がかかってる方が美味しい。うん、以上、砂糖たっぷりのお雑煮でした。こんな感じで、はい。単純に思うのが、美味しいの？いや、もう美味しいっすよ、もうめちゃくちゃ美味しい。だって甘い、だからもうデザートですもん。その昔は砂糖がすごいこう豪華な貴重なものだったから、正月の時に思い切り食べちゃうぞっていう、そのありがたみのあるということで砂糖をいっぱいかけるってことらしいんですけど。あ、いや、でも多分ほとんどその情報福井県の中でも知らないと思う。でもオバマとかは黒砂糖って話を聞いたことあるんで、だから多分感覚としてはデザートですよ、オバマも。あ、ほら、こんな感じだから、こういうことでしょ、これ昔、ほら、黒砂糖ですもん、ほら。じゃあ何、そんなことしたら、胃袋の視点からいくと、おせちも食べなきゃいけないし、雑煮も食べなきゃみたいになるわけでしょ。数、食べられなくないですか、あんまり。数っていうの？餅の数を。餅2個ぐらい食べるでしょ、うん、もうそんなもう白砂糖バージョンだったら 4,5 個いけますよ。マジ、いや、本当に。でもデザートとしてさらにプラスで 4,5 個食べる。そう、だからもうデザートだから別腹なんですよ。 YouTube の動画の下にコメント欄あるじゃないですか。もうあそこに、だからもう文字で私の家の雑煮はこんな感じですって送ってもらえると、まあこの2人は盛り上がるなっていう感じで。なるほど、お願いします。